こんにちは、この花の寒月です。今日も日々の着物を着てまいります。はい、それでは早速着てまいります。今日着ます着物は大道染みの着物ですね。スラドキーさんの縦ぼかしの着物を着てまいります。はい、いつものように着物を肩に預けて腕を通します。はい、襟先を合わせていきますね。はい、前を合わせていきます。前が合いましたら下をぐっと内側に挟んでいきますね。はい、お箸のところを引き出します。腰紐を結んでいきます。はい、背中側で一度ぐっと締めて前で蝶々結びです。はい、紐を結びましたら絡げます。背中に入れて前に持ってきてトントンですね。はい、襟を合わせていきます。襟を合わせましたら内側の端折りを斜めに折り返します。これ斜めに作りますね。胸紐を結んでいきます。はい、背中で一度グッと締めます。前で結んで紐を絡めますね。背中のシワを伸ばします。脇に全部持ってきて整えますね。はい、伊達ひもを結んでいきます。ひもを前に持ってきて結びますね。結び目を広い目の中に入れてしまいます。はい、着物はこちらで完成です。はい、今日は緩まない帯結びですね。侍結びをしていきます。はい、博多の半幅で結んでいきますね。手先の方、短めです。30センチぐらい折り返して帯を今日はですね3周巻いていきます。2周目で一度帯をちょっと締めますね。ちょっと締めてもう1周巻きます。帯を折り返しますね。はい、垂れ先を上にかぶせて一結びしますね。はい、一結びしましたら帯の中通します。ここを折っていただくとかっこよくなりますので、繰り返してここから見てここが立体的になるように形を作ります。帯の形はこちらで完成です。はい、そうしましたらこちらの垂れ先を折り返してピン位置で留めます。はい、帯を回しますね。忘れないうちにピン位置を外します。はい、帯板を折りますね。はい、帯板を入れましたらこちらで完成です。緩みにくい帯結びをしてみました。よろしかったら参考になさってみてください。本日もご視聴ありがとうございます。励みになりますので、チャンネル登録、温かいグッドマーク、どうぞよろしくお願いします。それではまたこのチャンネルでお会いしましょう。本日もありがとうございました。